て我が道を行く人生に迷ったり行き詰まってしまったり存在価値までちょっと疑ってみたり自分を必要としている人はいるのか一人部屋の中悩んだりする Everything's gonna be alright また明日を生きる One time life going my way この言葉たち思いながら私は3回